新しいのは427日目でございますが、今週は紹介するところな、あそこ、ここにねトウモロコシが植わってたんですけど、これを抜きました。暗いかな、うん、暗いですね。ちょっとね草がだいぶ生えてきてます。先週の台風の、まあ台風は直撃しなかったんだけど、雨雲がまあまあ雨を落としていきまして、それで草が草がって感じですね。茎ブロッコリーはこの時期は良くないですね。あの冬の作物という感じだったのは、やっぱりこう夏にやると虫に食われちゃうからなんでしょうね、きっとね。冬はあんなに良かったのに、夏はなんか先っぽが茶色くなって食べれないという、そういう感じです。あとはまああっちの方にモロヘイヤができ始めてますね。モロヘイヤはいいですね、強いからね、虫もあんまり食わんしね、うん、あとはオクラが少々、ピーマンが少々、唐辛子が少々って感じかな。これはシシトウかな。あとトマトがね断続的にできてます。うん、取り放題とは言わないまでも、まあコンスタントにトマトが取れているという状況ですね。ミニトマトですけどね。中間時かな、はい、中間時でございます。新しいのは427日目、まあまあ順調。ちょっともう一つ言っとこう、ちょっとね一つこの辺、ちょっとキュウリが今年はあんまり良くない。キュウリの代わりにこのズッキーニが幅を利かせている。ズッキーニの花もあっちにちらっと見えるけど、ズッキーニが幅を利かせすぎとる。キュウリが弱い、まあ、そんな感じです。私の427日、これを言っとかないといけない。来週はちょっと空きます。ちょっとね家にいないので、旅に出かけているので、来週の私の方がお休みで先に行ってきます。ほなまた。